こんにちは、永田まつりです。今回も私の動画をご覧いただきありがとうございます。韓国外交部長官が慰安婦日韓合意は公式だと発言し、韓国で大炎上していますが、勝手に合意したから無効だと韓国世論が吠えています。それではニュースを見ていきましょう。それではニュースの詳細です。朴槿外交部長官は、日本軍の慰安婦問題に関して、被害者の名誉と尊厳を回復するために日韓が共に努力する必要があると立場を明らかにしました。朴候補者は2015年慰安婦合意に対するユン・ソギョル政府の立場について、慰安婦合意は日韓間の公式合意であり、ムン・ジェイン政府でもそれは認めているのではないかと、このように答えました。慰安婦合意に関して韓国政府は、被害者の意見を十分に反映していなかったと主張した反面、日本政府は約束を履行せよと衝突したことがあります。それは両国間の輸出規制など様々な葛藤の主な原因として作用しました。ユン・ソギョル大統領は慰安婦問題に対する具体的な解決方法を提示していませんが、日韓関係を改善させるという意思は示しました。朴長官は、日韓政策協議団が日本訪問日程中、岸田文雄総理と面談する可能性があるかという質問には、全ての可能性において協議していると聞いていると答えました。また中国にも政策協議団を送る可能性については、中国の新型コロナウイルスによる封鎖状況に言及し、中国内の状況と条件を見て検討すると付け加えました。それではネットの反応です。こいつは国を日本に売る気なのか。予想通り日本に尻尾を振りながら駆け寄って行っているな、かっこ笑い。こいつら見ていると鳥肌が立つよ。外交部長官候補者だって、ただの日本の手先だろう。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントいただけるととても嬉しいです。皆様の応援で頑張れます。チャンネル登録高評価お願いいたします。また次回の動画も見てくださいね。